ます。リトルバードジャズオーケストラです。僕たちは岐阜県各務原市を拠点に活動している小学生と中学生のジャズバンドになります。今日は4月1日ということで、実は入り中学3年生というですね、子も混ざっておりますが、短い時間ですが、お楽しみいただければ嬉しいです。1曲目にお届けしたのは、ベートーベン作曲の「第九」でおなじみのシンフォニーナンバーナインという曲をジャズアレンジでお届けしました。それでは2曲目、ジャズのスタンダードナンバーで「Fly Me to the Moon」をお送りいたします。ありがとうございます。ライミントさんをお届けしました。ではここでですね、今日の演奏するメンバーを紹介したいと思いますが、下は新小学3年生から、上はギリギリ中学3年生のメンバーでお届けします。まずこちらからじゃあいきましょう。サックス、コーチくん。サックス、ヒカルくん。ゆめくん。サックス、めいちゃん。サックス、あかりちゃん。ハンバーキーという人から、トロンボーン、大地くん。トランペット、きりくん。トランペット、なるあきくん。ピアノ、さなちゃん。ベース、あつてるくん。ドラムス、ゴロくん。そしてもう一人、ドラムス、しのびくん。
以上の今日はですね12名でお送りいたします。小学新小学3年生の人4月からあれいなかった小学4年生の人あごめんなさいじゃあさっきも違ってましたね新小学4年生からギリギリ3年生の人はいありがとうございます、新小学5年生の人はい新小学6年生の人中学1年生の人1人新中学2年生の人1人新中学3年生の人1人そしてじゃあ春から高校生の人はいというですねはいありがとうございます。実はこのバンドはですね、小学生から中学校3年生までということなので、まあ、本当はね3月31日で終わりなんですけどもせっかく今日ねこのお話をいただいたのでは、ギリギリ滑り込みで新高校生の皆さんにも出演してもらえてこういう機会がね本当にいただけてすごく嬉しく思います。それでは、続きましてまたジャズのスタンダードナンバーでストンピンアットザサボイサボイをお送りします。コレクションという曲をお送りいたします。
馴染みのある曲がたくさん出てくると思いますので、ぜひお楽しみください。
ありがとうございます。グリコレクションをお届けしました。ではせっかくなのでですね、少しインタビューを、卒業する新高校生の皆さんにインタビューをしてみたいと思いますが、じゃあ一番近くにいるコウジ君からですね。コウジ君はなんでサックスを始め、いつからやってて、じゃあなんでサックスをやろうと思いましたか。小4くらいにサックスを始めて、このリトルバードの体験会でサックスがかっこいいなと思ったから始めました。はい、ありがとうございます。ちょうど京都と同じような感じ、体験会がね、あって、聞いてということで、じゃあもう一人。カリちゃんもいつから始めて、じゃあサックスの魅力を15文字で、そうです、自由に語ってください。私は小学3年生からサックスをやってて、サックスの魅力は、ジャズですごい、あんまりそのめっちゃ目立つって感じじゃないんですけど、すごいかっこいいところが魅力だと思います。はい、ありがとうございます。ちょっと乗っかってらっしゃいます。これもですか。はい、ありがとうございます。じゃあ中新高校生、サナちゃん、じゃあピアノはいつからやってますか。 5歳ぐらいからですか。そう、クラシックもやってジャズも演奏するということです。そしてじゃあアツテル君はベースの他に演奏できる楽器はありますか。ピアノです。ピアノね、ピアノもやってベースもやってた、もう今流行りの二刀流ですねリトルバード界の二刀流。結構でもサナちゃんもね、吹奏楽でオーボエを、こっちも二刀流。他にいますか。私はって人、みんな謙虚ですねはい、ありがとうございます。では最後にこちら、トロンボーンの大地君はなんでトロンボーンやろうと思いましたか。トロンボーンって他の楽器みたいにポチポチ押すんじゃなくて、スライドを動かして演奏するのですごいユニークだし、他の楽器の人たちは決まった音しか出ないけど、トロンボーンはその間の音も全て出るので、それが面白いなと思って始めました。はい、素晴らしい。トロンボーンの、ね、一番いい説明ですね、はい、大地君はね、春から岐阜の加納高校という音楽科のところにね、進学するということで、ぜひね、極めていってもらいたいと思います。では、今日はそんなメンバーでお届けしておりますが、じゃあ次の曲はですね、2曲続けて、これもジャズの曲ではないんですけども、とても有名なビートルズの曲から Here, There, and Everywhere、 そして、スティービー・ワンダーの曲で Sir Duke という曲を2曲お送りいたします。Thank you.
ありがとうございます。フランスウェア、エブリウェア、そしてサーデュークをお届けしました。もう一人、中3の新高校生のサックス、ヒカルくん。今日はなんかファンが40、50人ぐらい詰めかけているとか、ね、さっきフライミートザムでね、ソロをしてもらいましたが、どうでしたか？やっぱ難しかったです。サックスの魅力は色っぽい音色とか、そうやって人間の声に似たような音が出るので、とても好きです。素晴らしい。1点満点の説明です。はい。というね、こんなサックス、そしてトランペット、トロンボン、ピアノ、ベース、ドラムとね、こんな楽器で今日はお届けしておりますが、続いては、トロンボンをフィーチャーして、To Little Time という曲をお送りいたします。
続いての曲はですね、スイングしなきゃ意味ないねというタイトル、日本語のタイトルがついております。何か喋りたいと言いますか、喋り残したこと大丈夫ですか、笑ってるので聞いてみようかないいですか、はい。このバンドではですね、ただいま先ほどですね、もう一回こう進行さんの人って挙げてください。進行さんの人がなんと半分、はい、あ、高1ですね、新高校1年生の人が半分以上、はい、ありがとうございます、いるので、なんとですね、メンバーが半分になってしまいますので、ただいまメンバーを大募集中です。全パート募集しております。随時体験もですね、見学も行っております。ここからそうですね、イオンホール鏡ヶ原の近くで練習しておりますので、そんなここからも遠くないと思います。ぜひ一度遊びに来ていただけると嬉しいです。ホームページもありますので、プログラムか QR コードでぜひ読み取ってご覧いただけると嬉しいです。それでは、スイングしなきゃ意味ないでお送りします。一番このコンサートの最後にセッションタイムもあり、その中でね、また別の曲で参加してるくれる子もいますが、じゃあソロは、なるほど、では最後にハミングバードをお届けします。